創業からいうと76年で、やっておりまして、今はですねこういったオーダーの、収納家具ということで壁面収納の、システム家具を作ったり、しております。本当に今回、見ましたが地元の木を使ってヒノキとか杉を使って、何ですかね、今までのイメージのヒノキとか杉ではない扱い方、我々が木を扱ってた人間として想像する範囲ではないようなデザイン性というか、機能性というか、あとなんか可愛らしさというか、なんですかね、本当にすごいものができたなと。みんなでなんかいろんなところから、参加ができて、いろんな人がつながっていくような核となるような、存在、になっていけばすごく、楽しい、未来があるんじゃないかなというふうに一つは思ってます。